え、3ヶ月だけ？しかし大丈夫かな。相手はなんせあのサンディの連中だからな。無理なんじゃないんですか、あのサンディじゃ。そうですよね、あのサンディじゃね、馬場先生。完全にタイプだ。あのサンディ、あのサンディって一体どんなクラスなんですか。プロギン学院には優秀な生徒が集まってるって聞きましたけど。1、2年生と3年 A 組から C 組まではね。ってことは、まあ教室に行けば分かりますよ。山口先生。それじゃあ私に依頼が来たのは間違いなんですか。決まってるでしょ。しかしもうこうなったら仕方ありません。山口先生には嫌でも3年 D 組の担任をしていただきますよ。もちろん喜んで。しかしご実家のことは決してバレないようにしてください。え、でももうとっくの昔に全国的にバレてるんですけど。大丈夫、人の噂も75日。事実あなたを見ても理事長も他の先生方も気づいていませんでした。そういえばそうですね。しかし油断は禁物、言葉遣いには十分気をつけて決して暴れたりしないこと。はい、いちいち立たないの。山口先生を間違って呼んだのは私の責任です。あなたの危機は私の危機。ああ、知らない間に自分の声が大きくなってた。いいですか、あなたが大江戸一家の4代目だと知れたら私までクビになるんですからね。お言葉ですが、聞くと私は4代目を継ぐ気はありません。生涯一教師として可愛い教え子たちと共に熱い涙と心の汗を流したいんです。あ、いない。キョダ